はい、こんにちは、サルウィンです。シャドーバー、あ、ブリブリ、違う違うなんでもないっす。イスブリーさあ、日本フォルコムコーポレーションのイースオリジンをプレイしていきたいと思います。さあ、行きましょう。前回の続きからですよ。ははは、なんでもないぞ。やっぱ癖って怖いよね。全然違うゲームですよ。データ。結構戻っちゃうな。でもまあ、いいでしょう。あ、違う。これは、一回騎士たちのとこ行かなあかんのよね。よく考えたら、せっかく直したんだから。それをまず見てこないといけないでしょう、これは。うん。多分、それでイベントが先に進むんじゃないかな、なんて思うんだけどね。さあ、本当に物語も終盤となってまいりましたよ。さあ、どうなっていくんでしょうか。いやー、結構融合編、いいですね。やっぱり、結構ユニカと、まあ、そのね、操作性運でもそうだけど、やっぱりイベントあるね。びっくり。おう、君か。感謝したまえ。なんてね。どうやら無事に石が溶けたようですね。ああ、つい先ほどな。何かから君の助けがあったと聞いている。改めて礼を言わせてもらおう。いえ。そんなに嫌そうな顔しないでおくれよ。お互い今までのことは水に流そうぜ。いつまでも味方同士でいがみ合ってても不毛だろ。わかりました。僕としても波風を立てるのは本意ではありません。そう言ってもらえると助かる。俺たちは一旦拠点で手当てを受けるつもりだが、君の方は探索を続けるのか？ええ、そのつもりです。ならば、これを持っていくといい。やはり来たアイテム。探索中に見つけたものだ。ゾンマのメダルを受け取った。大事な鍵やったね。これがなかったら先進めよ、確かに。やらなあかんイベントや、強制イベントやね。リア様のこと、よろしく頼んだぞ。私たちも調子が戻ったらすぐに追いかけるからさ。ロイ、ちゃんと歩ける？あ、大丈夫だ。ザッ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 。トコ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 。びっくり。あの、ユウゴくん。さっきはごめんなさい。失礼なことを言ってしまって。うん。別に気にすることはない。その、僕の方も素っ気がなさすぎたようだ。あ、それは。とにかくありがとう。わざわざ届けに来てくれて。それじゃあ、また後でね。まっすぐやからね、ユニカはね、ほんとに。なかなかおらんよ、こんな子はなって。さてと、これで先に進めるわけだよね。あ、落ちる。大丈夫か。んでだ、あと行ってないところは、どこだっけ。にゃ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 。ちょっと整理しようか。とは言いながら、先に進みながらでいいか。なんか、これ結構先読みしてくるからな。まだどれだろう。とりあえず、ここまでは、うん、問題なく先に進めて、で、タラタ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 で、ここは上に登らない。で、そのまま、上に行きの上はここ行き止まりだったんだよね。ここでトールに出会ったっていう、ここも絶対行かなきゃいけなかったんだよね。でこの奥には特に何もないというわけで行き止まりでした。トールに出会うためだけの道でも背景がすごい綺麗というわけで、もう一本道ですね。でここの目に行ってよいしょ。まあ、さっき結構行きかけで、ふぐふぐやったけどね。まあくびが出るのは仕様です。まあ、だからあのまま先進んでても、あの扉が開けられなくて戻らなあかん羽目になったっていうだけの話。まあ、ここらは一回敵を出目させてるから、まあ倒さなくてもいいんだよね。というわけで先進むか。でこの下は何もなかったから、そのまま上ルートを先に進み、で、ここはちょっと処理していく。なんかいっぱいです。稼がせてもらおう。で、持ったらパギーにされた。で、なんか登っていくんだよね。うん。
っていこう。宝箱あるね。いいね。で、何が入っているんでしょうか。あ、ルビーを手に入れた。カリンのスキルが強化された。これで全部レベルマックスになったね。さあ、カリンのレベルマックスの威力、なんかあんまり変わってる気がしないな。さて、敵は硬いんだよな。あ、でででで、あーで、これがそろそろ、ここのボスはあれか、ピクティモスか。ピクティモスはちょっと辛いよな。でもユーゴだったらどうなんだろうな。なんとも言い難いところ。あー、大事なアイテムがどんどん落ちてしまう。ポロリポロリ、もったいない。今エビいたもしかして。さてさて、そろそろ本命というかもうボス戦。あと1レベル上がりそうだな。上げてっちゃうかこれは。まあどっちみち多分門番がいるから、門番倒したらレベルが上がるか。この辺空気薄そう。多分門番がいるでしょ。いたいた。いや、エビじゃねえな。エビに見えたけどこいつか。硬いね、さすがイベントモンスター。わお、あん、これどうなってる。ちょっと待って、下もいける。これいけるね。あー、そこか。こうやって1体ずつ処理していこうか。レベル上がると思うんだけどな、ちょうど。ああ早い、避けらんないわ。うわ、戻ってくる。まだいるね、あと1体ぐらい。まレベル上がんなかった。いって今の汚いぞ、回復のやないかい。じゃあ扉開けてボス戦でいいかな。まあ勝てなかったらこの1レベル上げよっか。あれ、あ、なんか誰だ。ようやく来たな、ユーゴファクト。びっくり。これ、騎士があるかなんかが。あー、え、貴様は、これ誰す。ふふ、待ちわびたぞ。通りやザバから話を聞いて会うのを楽しみにしていたのだよ。僕もあんたの顔をずっと拝みたいと思っていた。魔導士ダレス、それがあんたの名前だな。ふふ、いかにも。我が名はダレス。闇を導く者にして大いなる魔に仕える下僕だ。以後、見知りの気を願おうか。その必要はないだろう。ここで会った以上、お互いやるべきことは一つだけ。セーブしてねえんだけど。さあ構えろ。でも戦わないよね。なんだったらこの場所で全ての決着をつけてもいい。話には聞いててがなかなか決定盛んなようだ。だが私は君と争うためにここで待っていたわけではない。むしろその逆なのだよ。何、引き入れかね。単刀直入に言おう。どうだった。六神官をもしのぐ力を手に入れたくはないかね。びっくり。な。やべ、選択肢出んのかな、これ。我々ならその力を分け与えることができる。君さえ望めば今すぐにでも。ふふ、少しは興味を持ってくれたかな。な、何かと思えばバカバカしい。ちょっと動揺してるよね、一回。どうせあいつと同じように魔を受け入れろと言うんだろう。その通り。だが、それが何が悪いのかな。え、魔と魔法は本質的には全く同じものだ。なのにどうして魔を邪悪なものであるかのように決めつけようとする。君たちはすでに魔法を日常的に使っているというのに。それは魔を邪悪と決めつけるのは女神たちの欺瞞に過ぎない。現にトールは自ら進んで魔を受け入れたのだ。そしてその結果、比類なき力を手に入れた。ファクト家の継承者である君をはるかにしのぐ力をね。この言い回し、私は君が塔に来てからずっと注目し続けてきた。
兄に敗れ力を渇望し己を絞る因縁を疎ましこう。そんな心の移ろいをすべてね。これじゃあエポナとのやりとりも見てたってことかな。あえてそれで泳がしてるとか。でもエポナはそんな意思無関係に動いてると思うんだけどね。びっくりな。だからこそわかる。君は本来我々と同じ立場の人間なのだ。飽くことなく力を求め人としてより強くあらんとする。それが人として本来正しいあり方なのだ。私は見てみたいのだよ。魔を受け入れた君がどれほど強くなれるのかをね。よまいごと。ならばそうだな。試してみるというのはどうかな。試す。何、一時的に魔を受け入れてみるだけのことだ。その状態でどれだけ自分が強くなれるか実感してみるといい。バカな、そんな見えすいた罠に。一度受け入れたら魔に操られてしまうとって。しかし考えても見たまえ。君の目から見てトールはどう見えた。魔に操られた挙句理性をなくしている様子だったかな。私としても無理強いをするつもりはない。君にその気がないのであれば。待て。それを受け入れたら僕は本当にあいつに勝てるのか。ユーモー待てー、やめるんだ。私の見立てでは魔に関する君の素質はトールをはるかに凌駕している。神々造作もないことだろう。分かった。試すだけというならこれ誰か止めてー。エポナでも助けに来る。あれこれ受け入れちゃうのかな。うむ、いいだろう。それでは私の前に伝わる。わーあーやばい。魔の根源、その大いなる力の一端をこの者に与えたまえ。わー受け入れちゃうのか。結局これってユーゴが云々でそれで闇落ちしちゃうからダルクファクトもダメになっちゃうとかそんな話になるんだっけか。今のは魔の因子が君の中に埋め込まれたのだ。そちらの扉の奥に我々が用意した守護獣がいる。そいつを相手に新たな力を試してみるといい。それでは結果を楽しみにしているよ。いやーどうなっちゃうんですかね、ユーゴくん。これは完全に闇落ちフラグなんだよな、もういろいろと。僕は一体何を。いや違う、これでいいんだ。あいつも同じことをしてあそこまで強くなったんだ。ならば僕はその上を行ってやる。あ、ファクト家はこれだから。とりあえず開けるよ。残魔のメダルを使いますか。使う。でも何か変わるのかな、これで。何かすでに変わっているのかどうか、ちょっと試してみようか。で、ファクトの目に異常なし。風のスキル、風っていうか結界か、結界のスキルにも特に変化はないね。パニークルセルの力で邪神増加した。爆雷ちゃんは変化ある。特に変わった様子はないな。多分あれが戦闘中に発言するのか。カリンも特に変化はなさそうですね。はい、というわけでまずなんか加護を受けておこう。とりあえずこれか。消費を軽減するよ。これ結構重要。加護を受けました。釣りは10万か、重いですね。まあでも言うてどんどんもらえるの値が増えてくんでね。というわけで一回ここで終了。次回は残魔というかピクティモス戦ですね。はい、お疲れ様でした。バイバイです。